を発見っち。逃げるなら今っち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。まだまだ。敵は三体っち。先制でも油断大敵っち。いや、ラクサぶっ飛べ。まだラクサっち。このまま押し切る。なるほど。それで私たちから逃げていたのね。だから逃げたわけじゃねえって。ただちょっと気持ちの整理ができてなかったんだ。だけど俺たちが妄想を壊すのを表から見てたやつがいたなんてな。急にアイドルのイベントが消滅したと思ったら、今度は扉からお前らが出てきたんだ。そういえばあの時誰かに見られた気がしてたけど、お前だったのか。それでリュウたちのこと警戒していたんですね。納得できました。俺は納得できないけどな。繰り返される日曜日、そんなの劇場アニメで十分だ。詳しいな。俺も好きだったぞ、あの劇場版。だけどお前生まれる前だよな。兄貴が見てたんだよ。それに妄想の侵食なんだよそれ。アイドルにメイドの妄想って、さすがはオタクの街だな。ついていけねえよ。でも妄想を認識できるってことはね、ヤマト、あなたも妄想者の可能性があるってことよ。ああ、俺が。アニマート付近を侵食している妄想に心当たりはありませんか。アニマート、中央通りのアニメショップだよ。中に全開な妄想に侵食されてたろ。知らない。それに俺はあんな妄想なんかしねえし。確かにあの妄想とは親和性が低そうね。ってことはこっち側の人間か。妄想を認識できる存在ってやつか。要は普通じゃない特別な存在ってことだろ。なあお前、ちょっと今嬉しそうじゃなかったか。で、全然嬉しくねえし。まあ話は大体理解したよ。納得はしてねえけどな。だったらその目で確かめなさい。さあ急ぎましょう。普通じゃない存在か。扉を突き破るっち。オイラの前を歩け。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。いい予感がするっち。近くにお宝がありそっち。
敵4体の奇襲艦、なんとか耐えるっち。かかってこい。これでやるな、仲間だ。これでも楽勝。あんたしどうしたら、いつかやるだろ。倒してないし。へっ、や敵を4体発見っち。たったかやっちゃらっち。やるな、楽勝。楽勝、敵発ち。敵がいる。敵を3体発見っち。先手のチャンスっち。かかってこいよ。先やないの。やるだろ。倒せたまえ。なんか変なのがいるぞ。へい、らっしゃい。え、らっしゃい。何でも見てて。安くはしないけど。お店屋さんですか。シャレコウベプレゼンツ個人闇市よ。安くはしないけど。あなたどうしてここにいるの。妄想者なのかしら。安心しなさい、敵じゃないわ。ただ私はお金が欲しいだけ。さっさと選びなさい。変な二人組も買い物してたわよ。変な二人組。まあちょうどいいから補給しとこうぜ。俺喉乾いてたんだよね。もうなんで朝日は緊張感がないの。どう見ても怪しいじゃない。営業妨害反対。え、別にそういう意味じゃ。理由も喉乾きました。ちょっとリュウちゃんまで。トレカもあるよ。トレカ。装備すると不思議な力が手に入るトレカ。今なら安くしてよ。来ない。何のトレカだ。バニシングファンタジーだ。第1弾が好評発売中だよ。ん、ヤマト知ってるのか。いや知らん。カードってやっぱり集めたくなりますよね。へい、毎度あり。扉を突き破るっち。オイラの前を歩けっち。何を買うっち。足りないの補充しろっち。見つけたわ。あれが妄想師よ。本当に嫌がった。なあ、その手前は誰だ。もしかしてあかりさん。やっほー、アサヒンたちも来たんだね。おお、ここまでたどり着けるとは。聞いていた通り、なかなか優秀な人材。あ、はあ、なんか変なリーゼントもいるぞ。失礼だぞ。あなたたちここで何しているの。愚問だな。
ここですることなど一つしかないだ。ボス退治だよ。これあかりくん、勝手に答えてはならんぞ。団長のケチ。団長？ねえ、あなたたちは何者なの？いい質問だ。よろしい、特別に答えてやろう。何を隠そう、我らこそが秋葉原自警団だよ。でね、この人は団長なんだ。あかりくん、勝手に答えるなと言っているだろう。ブーブー。秋葉原自警団ですか？そう、我らこそが秋葉原自警団だ。秋葉原をこよなく愛し、秋葉原に全てを捧げ、秋葉原と共に生き、秋葉原の未来を考え、秋葉原で笑い合い、秋葉原の悲しみを知り。なんか長くなりそうだな。あいつら、お前らの知り合いじゃないのか？あかりさんは一度会いましたけど、団長さんは今日が初めてですね。放っておいて、妄想師を倒しましょう。秋葉原の名所をめぐり、秋葉原でお昼を食べ、秋葉原で子を育て、秋葉原で生涯を終える。つまり秋葉原を守る正義の味方だ。あ、終わった。だから仕事の邪魔をされては困るのだ。この強敵は我々自警団が始末する。と言っても私一人で十分だ。あかりくん、少しの間相手をしてくれ。もうしょうがないな。団長がね、邪魔されたら困るんだって。え、どういう意味？だからね、ミラクル天才団員のあかりちゃんが足止めだよ。ワンダフル団員のあかりちゃんが成敗する。楽に行こうって。あかりちゃんこそなかなかやるじゃない。でしょでしょ。ほら、あかりちゃんはセンチメンタル天才団員だからね。さてと、ねえねえ団長、もう疲れちゃったからそろそろいいかな。な、ちょっと待て、何をやっ、あれれ、団長やられちゃった。無念だ。団長、大丈夫？あいつら、何だったんだ。油断は禁物よ。妄想師がこっちに来るわ。なあ、萌え。こいつを倒せば妄想は壊れる。メイドの妄想は消滅する。それでいいんだな。はい、もちろんです。それがご主人様とお嬢様のためですから。いい返事だ。落ち着いたら、また店に遊びに行くからな。朝日様、それに皆様方のご帰宅を心よりお待ちしておりますね。それじゃ妄想を壊しちゃいましょう。ヤマト、妄想が壊れる瞬間をしっかりその目に焼き付けておけよ。敵は一人ぼっちっち、こんなの楽勝っち。そこだ、こらえて。倒せたのか。ええ、これでメイドの妄想は壊れるはずよ。ちょっとだけ残念だけどな。おいらもっち、ピンクン様って呼ばれたかったっち。何言ってんの。ほら、早く外に出ればよ。あれ、ここは
私、どうしてここに。萌え、記憶が…アサヒ様、ここはどこなんでしょう。萌えさん、アサヒ、背負えるかしら。あるし、さっさと運び出しましょうか。朝日、前言撤回よ。男二人は団長の方をお願いするわ。はあ？俺も？萌えちゃんは私たちが運ぶわ。ほら、急ぎなさいってば。はあ、結構な重労働だったな。たく、なんで俺が。朝日、ありがとう。さき、萌えは大丈夫だったか。ええ、お店のソファーを貸してもらえたわ。奈々ちゃんが見ててくれるって。よかった、これで一件落着だな。本当に元通りなんだな。イベント会場の時と同じだ。どう、これで少しは私たちの話を信じてくれるかしら。少しだけだ。あ、団長、おはようございますです。はい。ここは。その、なんだ。一応諸君らには感謝をしておく。ここまでの運搬非常に助かった。かたじけない。謝礼起こせ。謝礼。謝礼代わりにいくつか質問させてもらうわ。あなたたち妄想を壊そうとしていたわよね。答えてやってもいいだろう。だが諸君らは少々我々を誤解しているようだ。我々秋葉原自警団、この秋葉原を一連の異変から守るため昼夜を問わずに活動している。それゆえに妄想の破壊が目的ではなく、妄想の侵食から秋葉原を守るのが目的だ。結局一緒だろ。諸君らが密かに活躍していたことは知っている。だがこの一連の騒動からは手を引くのだな。なんで私たちが引かなきゃなんないのよ。諸君らは秋葉原の住民だろ。だから危険な目には合わせたくないのだ。痛い目に遭う前に手を引くんだな。我々自警団すべてを任せておけばよいのだ。まあ我々の軍門に下るというのであれば、自警団員として迎え入れてやらないこともないのだ。誰が仲間になんか。それに妄想を壊すのは私たちの役目よ。話にならんな。では後ろの仲間たちに問うとしよう。諸君らはどうなんだ。我々秋葉原自警団の軍門に下る気はないか。理由は。いや、いきなり言われても。どうなんだ。正直に答えてしまっていいのだぞ。あ、俺はパスで。高校時代バイトして分かったけどさ、俺誰かの下につくとかそういうのを向いてないんだ。上下関係とかめんどくさいし。だから俺はその誘いパスでよろしく。朝日。ふん、なるほどな。諸君らの意見を尊重しようではないか。そして諸君らに忠告をしよう。これ以上我々の邪魔をするなと。さらにあえて言おう。これ以上ピンクマントの男に関わるんだと。もしかしたらって期待してた。
一緒にいられるのかなって。だからね、とっても残念だったんだ。だってみんなのこと大好きだし、みんなと一緒に戦いたかったな。でもね、自警団にはそれができなかったよ。どうしても一緒にはいられないの。生まれた時から決まってたみたい。なんて、ちょっとロマンチック。楽しかったよ、みんなと出会うことができて。だからね、出会ってくれてありがとう。もう、秋葉原自警団って何なのよ。まあ気にすんなって。なんていうか、リユには悪い人たちには見えませんでした。変な連中ってことでいいだろう。よくないわよ、あいつら妄想を壊そうとしていたのよ。私たちの方がずっと前から壊していたっていうのに。何を偉そうに。朝日様。萌え、もう大丈夫なのか。はい、もう大丈夫です。でもなんだか迷惑をかけてしまったみたいで。いや、いいんだ、気にしないでくれ。無事でよかったよ。リユも安心しました。あの朝日様、一つ聞いてもいいでしょうか。ん？どうした？私はなぜここにいるのでしょうか。なぜ朝日様たちのお世話になっていたのでしょう。それはなんだか変な場所にいたのは覚えているんです。青いおどろおどろしい場所にいた気がして、そしてあとお店に似たような、似ていないような場所に行った気がして。おい、どういうことだ。なんで覚えているんだよ。萌ちゃん、他にも覚えていること話してもらえないかしら。あ、はい。朝日様たちと一緒に戦ったような、でもなんていうか、その記憶がところどころ曖昧なんです。思っていたよりも覚えてるみたいね。おそらく後遺症の一種でしょう。後遺症？たまにね、記憶が完全には消えることなくところどころ覚えてる人がいるのよ。ああ、そういえばオーディオの音田さんも少し覚えていたな。リユちゃんのように全部覚えている特殊な場合を除けばそれほど珍しくもないわ。まだ妄想を認識できるけど徐々に薄れていくはずだから安心していいわ。本当に大丈夫なのか。もしかして朝日様たちが私を夢の世界から助け出してくれたのでしょうか。あれだな、半分正解で半分不正解かな。助けることはできたけど、まだ妄想に巻き込んじゃってるものね。あの、もしよかったらお礼をさせてもらえませんでしょうか。お礼だなんて、そんな、俺たちが好きでしたことだからさ。その気持ちだけで十分よ。ありがとう、萌ちゃん。でも、それじゃあ私の気が済まないです。いつかでいいんです。何かお礼をさせてください。わかったよ、じゃあいつかお願いな。はい、ありがとうございます、萌ちゃん。一緒に帰るっすよ。暗い夜道に一人じゃさらわれちゃうっす。ありがとう、ナナちゃん。それじゃあ皆様、本当に今日はありがとうございました。これでメイドさんの妄想に関しては一件落着ですね。だけど気になるわ、ピンクマントの男は何者なのかしら。まさか今からピンクマントを探さないよな。今日はもう解散だよな。俺、疲れすぎてやばい。もう、だらしないんだから。って言いたいところだけど、実は私もさすがにヘトヘトよ。今日も朝からいろいろありましたもんね。理由もクタクタです。続きは明日にしましょう。明日も13時集合でいいかしら。なあ、それって俺も含まれてるのか。
当たり前じゃない、協力するって言ったの忘れたの？いや、だから俺は何も。諦めろ、たとえ拒んだとしてもあいつ家まで来るぞ。はあ？14時か、まあギリギリセーフだろう。って、あれ遅えぞ。おお、ヤマト、おはよ、ちゃんと起きたんだな。もしかしてお前意外と楽しみだったんじゃないのか？ちげえよ。まあいいけどさ。っていうか、さっきとリピョンは？俺が知りたいね。おはようございます。あら珍しい、ちゃんと時間通りに来てるじゃない。え？時間通り？ちっ、そういうことか。本当の待ち合わせは14時よ。昨日ね、1時間だけ嘘ついたの。えへへ、ごめんなさい。はめられた。巻き添え食らった俺に謝れ。さて、これで全員集まったことだし、今日は早速。あ、朝日様！あれ？萌ちゃん、こんなところで何してるんだ？実は朝日様たちのことを探していたんです。俺たちを？朝お店に向かったら変な扉を見つけたんです。それで昨日のことを思い出して朝日様たちのことを探していたんです。もしかして扉がきっかけで思い出したの？全てを覚えているわけではありませんが、今この秋葉原が普通じゃないのはわかります。だからお礼をしに来たんです。お礼なんていつでもいいのに。朝日様たちは秋葉原中の妄想を壊しているんですよね？わわわ、正解です。こんな状況ですし、少しでも早い方がいいと思ったんです。そんな、いいのに。大したお礼ではありませんが、私に秋葉原を案内させてもらえませんか？秋葉原案内？私のお店ではメイドによる秋葉原ガイドもやっているんです。名所や面白スポットを案内させていただいているんですが、これがなかなか好評なんです。なのでお礼としてぜひともご案内できればなと思いまして。秋葉原を見て回るのなら私に任せていただけませんか？なるほどね、確かにありがたいけど巻き込むわけには。メイドさん大歓迎っち。ピンくん様っち。もうピンくん、オイラたちはもっと秋葉原のことを知るべきっち。そうだっち。朝日まで。リユも興味あります。萌さんからいろいろと学べるチャンスです。それにまだ知らない場所もあるかもしれませんし、今後のためにも案内してもらいたいです。俺は別にどっちでもいい。もう分かった分かったわよ。いい？新しい妄想を探すためだからね。サキ様、ありがとうございます。いつも以上に張り切らせていただきますね。それでは早速参りましょう。よろしくお願いしますね、ピン君様。休憩ポイントっち。オイラは疲れたっち。